日本関東地方神奈川県横浜市ほどがやく。和田和田は、神奈川県横浜市ほどがやくの町名。現行行政地名は、和田1丁目及び、和田2丁目。住居表示実施済み区域。郵便番号は240-0065。横浜市ほどがやく中部に位置し、面積は、和田1丁目が0.118平方キロメートル、和田2丁目が0.272平方キロメートル。 町内で横浜新道のほどがや陸橋と国道16号が交差しており、国道沿いには横浜銀行和田町支店やスーパーなどの商店が立ち並んでいる。町の南には東西に片平川が流れている。一丁目は国道16号と片平川の間及び片平川の南側の一部、二丁目は国道の北側になる。 片平川の南側のふっつ向かい町には、旧町名を冠した、相鉄本線和田町駅がある。駅名の読みは、和田町であるが、1976年以前の町名は、和田町であった。駅と国道の間は、和田町商店街があり、横浜国立大学の通学路としても賑わう。二丁目には、八王子街道の旧道が残り、西端の和田町交差点では、 国道から北に向かい、第三京浜方面への道路が伸びる。和田町の町名は、平安時代末期から、鎌倉時代の武将、和田義盛が由来となった、和田稲荷神社に由来。かつての吉祝郡和田村で、1889年4月1日に、下星川村と合併し、宮川村となった。その高級川村は1909年4月1日、ほどがや町に編入。 同日宮川村廃止。保土ヶ谷町は1927年4月1日に横浜市に編入され、同年10月1日に区政施行により保土ヶ谷区に編入された。これにより、旧村域は保土ヶ谷区の一部となった。編入当時の町名は和田町であったが、1976年11月29日に施行された住居表示に伴い、和田町、峰、 岡町、川辺町、鎌台町、星川町、富津向井町の各一部から和田を新設。国道16号を挟んで、南側が和田1丁目、北側が和田2丁目と分割された。面積及び2018年2月28日、現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。 ありがとうございます。